吉田さん、おはようございます。クレクレ星人って案外もらえてないんでしょうね。だからクレクレ星人がなんか新しい人脈ないですかとかね、新しい情報ないですか、チャンスはないですかとかね、いろいろ探し求めてるのはどこまで行っても満足のいくものを十分もらえてないからで、なんかしょうもないものをもらってるんでしょうね。そう考えていくと私なんてよく来てくれたと思いますよ。私のところであなたの欲望はせき止めますと、あげますあげます、どうぞどうぞみたいなね、あっち行ってもこっち行っても欲しいものもらえなかったんでしょと、どうぞあげますあげますみたいなね、コンテンツがいっぱい作れて、で今までいろんな方のね無数の Q&A やってきましたんで、多分もう答えてない質問がないんですよね。だからいやそれは難しい問題ですねって立ち回ることがないんで、あそれはねってすぐ始まるんですよね。で例えばこんなことがありましたって実例も3つも4つも10個も20個も引っ張ってこれるんで、長い話しようと思ったらいくらでもできますしね。でご相談いただいた方の特質とか人生観とか分かればもっと具体的にお話できるし、自分の体験の中からそして知識の中からその人に合ったカスタマイズをしたものも作れていけるんで、まあ、コンサルも成り立つのかなというところありますよね。だから結局いろいろ言ったけどもここにたどり着いたっていうようなね、そんなたどり着く駆け込み寺であってほしいな、ありたいなと自らのことを思ったり思わなかったりですかね。吉谷さんも同じようなもんじゃないですか。もう私とかね吉谷さんのところに来て得られないものはないですよね。もうね思い上がるつもりはないんですけども、そのぐらい私たち自分自身にそのまだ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 を感じていても、よそはもっとまだまだだから、まあいってらっしゃい。